6月の5日ペンテコステの礼拝を始めます。ご起立できる方はご起立いただきまして、賛美歌を賛美いたしましょう。Thank you.
そのままで購読文を購読いたします。子供らよ、今私に聞き従え。幸いなことよ、私の道を守る者は訓戒を聞いて知恵を得よ。これを無視してはならない。幸いなことよ、日々私の戸口の傍らで見張り。私の言うことを聞く人はなぜなら私を見出す者は命を見出し。主から恵みを頂くからだ。ご着席ください。それではお祈りをいたします。愛する天のお父様、皆を賛美いたします。あなたの慈しみのもとで一週間を過ごすことができたことを感謝いたします。今日も心を新たにして兄弟姉妹とともに御堂に集い、あなたを賛美する時が与えられました。ありがとうございます。オンラインで参加している兄弟姉妹、いろいろな事情によって主の日の礼拝を守ることのできない兄弟姉妹を一人一人顧みてください。今日から始まる一週間も思い煩うことのある私たちをあなたの身腕で抱き留め、慰めと励ましの言葉を胸に過ごすことができますようにお祈りいたします。今日はペンテコステです。祈って集まっていた弟子たちの前に聖霊が下り、キリストの証人となって異国の言葉で証を始めました。その日ペテロが語ったイエス様の十字架と復活のメッセージを聞いて、罪を悔い改めイエス様をキリストと信じた人たちが洗礼を受けました。今日私たちの教会でも洗礼を受ける2人の姉妹が与えられました。感謝です。信仰の友として共に祈り、励まし合いながら信仰生活を送ることができますように、キリストの証人としての使命に生きるために祈り、聖霊の満たしが与えられますようにお祈りいたします。子どものプログラムが無事に終了することができました。ありがとうございます。新年度からスタートする新しいクラスでもまたたくさんの子どもたちが与えられますように、教会で計画されている一つ一つのイベントがあなたの御心にかなうものとしてください。奉仕をされます兄弟姉妹の健康が支えられ、この働きがこの世界と人々に奉仕する技になりますようにお祈りいたします。紛争や災害に見舞われた地域のために祈ります。世界を悔い改めへと導き、あなたの光で照らしてください。今から御言葉を聞きます。語るベッキー先生に聖霊を無限に与え、力強く主の御言葉を取り継ぐことができるようにお導きください。あなたが語られる御言葉を信仰を持って聞き、固く閉ざされた私たちの心を開いてください。この小さなお祈り、一人一人の心にある祈りと合わせて主イエスキリストの御名を通してお祈りいたします。アーメン。そのままで主の祈りをいたします。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国をきたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく何時のものなればなり。アーメン。それでは聖書を読みいたします。使徒言行録2章の40節から42節です。ペトロはこのほかにもいろいろ話をして力強く証をし、邪悪なこの時代から救われなさいと進めていた。ペトロの言葉を受け入れた人々は洗礼を受け、その日に3000人ほどが仲間に加わった。
彼らは使徒の教え、相互の交わり、パンを裂くこと、祈ることに熱心であった。それでは証、アイリン姉妹、ジャスティン姉妹、お願いします。はい、じゃあ、ジャスティン役からやろうかな。ですか？じゃあ、こちらに来て。英語で話すので、私が日本語でトランスレーションをします。両方分かる人はラッキーです。恵みが多いです。どうぞ。いいですか？はい。一つ一つ。センテンスごとに。はい。I came to faith with my mother for a couple of years before actually taking interest in it as a believer. クリスチャンになるという思いもなく、数年前私は母と一緒にフェイス教会に来ました。I had gone to the Lighthouse before for a year, but it didn't feel as welcomed as I did with faith. その前1年ぐらいライトハウス教会行ったんですけれども、あんまり受け入れる感じがしなかったので辞めました。My love for God grew as I attended the worship and listened to the sermons, and that, so that is why I'm here today. 礼拝に毎週出席して、メッセージを毎週聞いてるうちに、神様を信じる心、信仰がだんだん成長して、だから今ここに立っています。I'm free from past sins because I found God and He came into my life. 私は神様を見つけました。神様は私の人生に入り、私の罪は許され、自由になったんです。I used to selfishly enjoy my life without much thought of God until my father passed away. お父さんが、父が天に召されるまで、私は結構自己中でライフを楽しんでいたんですけれども、神様のことなど全然考えませんでした。Then did I start to think about God and the afterlife with him.でも神様のことを考え始めました。死んでから神様と一緒に過ごすことも考えたんです。Thanks to faith in God, I now enjoy life as a Christian. フェイス教会、神様に本当に感謝いたします。今はイエス様を信じる者として人生をエンジョイしているからです。The verse that I chose is Ecclesiastes 8, verse 7.Since no man knows the future, who cannot tell him what to come? 英語読めないね、これ。ピンクだからね。ちょっと。大丈夫ですか？何事が起こるかを知ることはできない。どのように起こるか、誰が教えてくれよ。これ一緒に英語で、日本語で読んでみましょうか。いいですか？ We're gonna all read together. いいですか？せーの。何事が起こるかを知ることはできない。どのように起こるかも誰が教えてくれよう。人は霊を支配できない。霊を押しとどめることはできない。死の日を支配することもできない。戦争を免れるものもない。悪は悪を行う者を逃れさせはしない。アメン。ありがとうございます。エリンさん、お願いします。ちょっと鳥さんの声がうるさいね。はい、どうぞ。I started coming to Faith United Methodist Church, maybe about 20 years ago.Or 30, I'm not sure. Anyhow, I remember coming on Easter Sunday, and Pastor Keith was the pastor, and he was giving the sermon, and he just suddenly said, I see a lot of CEOs out there. 私は2、30年前、ちょっと覚えてないんですけれども、フェイス教会に行き始めました。でも、たまにしか行かなかったんです。でイースターの朝の英語部の礼拝でキース先生がですね、ああ、CEO がいっぱいいるって言ったんです。And so I looked, who is that CEO? So I didn't understand. So he explained, CEO is those Christians who come on Christmas and Easter only.
So I realized, oh, that's me. で、周りを見渡して、CEO、会社の社長って誰だろうと思ったんですね。そしたら先生が説明しました。CEO、クリスマスとイースター、いいでしょ ?C と E しか教会の礼拝に来ない人だと言ったんです。あ、それ、私のことだと思ったんです。And those years are kind of a blur because I was very busy all the time. I didn't really have a sense of direction. I just remember, you know, trying to make money. I was working two or three jobs and investing in the stock market. I guess maybe my goal was just making more money.その数年後、私あまりはっきりと何をしたか、教会でどうしたかって覚えてないんです。人生があまりにも忙しくって、仕事は2つ3つ掛け持ちで働いて、とにかく株の投資とか仕事をもっとするとか、お金を稼いで儲けることが中心で、人生の目標みたいなものがなかったんです。ただお金をまあ儲けるだけが目的だったんです。 And then as the years passed, my fatheryou know, he was getting older and he was in and out of hospitals. You know, for some strange reason, I thought that he, you know, would live forever. And so he died, and then it was actually quite a shock to me. はい、私は本当の生きる目的意識がなく来ていたんです。なんか人生さまよってるって感じですかね。父が病院で入退院を繰り返しまして死んでしまいました。その時ね、なぜかお父さんずっと生きてずっといると思ってたんです。And so at that time I realized I had taken life for granted and even I had taken God for granted andI felt very bad about that. で、その時に、命、神様のことを当然生きて当たり前だと思っていたのを、違うんだというのに気づかされたんですね。So I started going to church, but I didn't really have a good sense of what it meant to be a Christian. I just thought, you know, going to church on Sunday, was about it, and so I went.And I tried to fit it into my, you know, schedule instead of the other way around. で、私はそれから教会にもっと行くようになったんですけれども、ただクリスチャンには何が必要でどうすればいいのかわからないまま、ただ忙しいスケジュールの中、1時間の礼拝時間を入れようとする、まあそういう自分のスケジュール中心の生活を送っていたんです。And so the years passed by andSeveral years later, it was my husband who was very sick, and he was in and out of hospitals as well. それから数年後、今度は私の夫が病気になって病院の入退院を繰り返し始めました。So he went one day to the hospital, and he was supposed to come back after a couple of days after some tests, but as it turned out, he was there for several weeks.で、ちょっと病院に入院して検査してっていう予定だったんですけれど、すごく悪くなって何週間も入院することになってしまいました。And then as his condition worsened, I decided to call the church and Pastor Becky came to the church. そうなの? Yeah, you know. そっか、急だったの。それで、すごく状態が悪くなった時にですね、教会に電話をして、その時、私がベッキーがですね、病院にすぐその時行ったんですね。Yes, Pastor Becky came, and it was 3 or 4 in the afternoon, you know, during the rush hour traffic, and she came with her husband.On the 405 freeway. そうですね、すごいラッシュアワーの時に一人だったらやばい、これはカープールを使わないといけないと思いまして、二人でカープールレーンを必死に走って UCLA まで行ったんです。So she said a very nice prayer
And then the very next morning, my husband passed. その時お祈りをして、次の日の朝、天に召されたんです。When he died, again, I was devastated, and I didn't know what to do, because I was, you know, in shock, because, you know, he was supposed to return in a couple of days, and then not only that, my husband, you know, was only several years older than me, so I thought, how could he die so, you know, still young?で、すごいショックだったんです。ものすごい悲しみが襲ってきたんですね。数年、ちょっと私より年上の夫なので、なんで死ぬっていうことなんて数日で戻ってくると思って病院に行ったのに。So, yeah, I grieved a lot because, I thought of all the places that we had planned to go and things we were planning to do. You know, we had planned to go to Hawaii.And all that, and I saw all my plans go up in smoke. で一緒にね行きたいところがいっぱいあって、すごくどこ行こうとか夢を語っていたんです。ハワイに行こうとかね。でもそれが全部なくなって、なんか頭の中は霧がかかったようにどうしていいかわからなくなりました。I felt like I needed direction. I was grateful that I had my family, my daughter, to support me.But I prayed an awful lot, and then I felt that Jesus answered my prayers, and I started coming to Nihongo-ru since then. And I. ちょっと待って。私にはね、人生の方向性がその時必要だと思ったんです。それで日本語部の礼拝に来るようになりました。Now I feel my life has much more direction. I know that Jesus died for my sins, and He is my Savior and the Lord of my life. 最近私の人生にはちゃんと方向性が備わったように感じます。イエス様は私の罪のために死んでくださった主です。私はだからもうその昔なんか悲しみとか縛られてるとか結構自由になった感じがするんですね。So.I look forward to learning more about him here and becoming a better servant of him. Thank you very much for listening to my testimony. これから神様のことをもっと学んで、イエス様の良い器、働き人として成長するのを楽しみにしています。証を聞いてくださりありがとうございます。And in conclusion, I'd like to share one of my favorite passages from the Bible.じゃあ一緒に読みますか? Yes, when I was in the hospital, the visiting pastor of the hospital where my husband was, she read this to us maybe a week before he died, and it was a very comforting and very hopeful message then and also now.、うん、その時病院でですね、病院のチャップリンという牧師先生がいるんですけど、その方がこの詩編の23編を読んでくださったんです。その時に私の心にすごい温かいものがやってきた。これを一緒に読みましょう。はい、それではせーの。主は私の羊飼い、私は乏しいことがありません。主は私を緑の牧場に行かせ、憩いの水の所に伴われます。主は私の魂を帰らせ、皆のために私を義の道に導かれます。たとえ死の影の谷を歩くことがあっても、私は災いを恐れません。あなたが私と共におられるから。あなたの鞭とあなたの杖、それが私の慰めです。私の敵の前であなたは私のために食事を整え、私の頭に油を注いでくださいます。私の杯はあふれています。まことに私の命の日の限り、慈しみと恵みとが私を追ってくるでしょう。私はいつまでも主の家に住まいましょう。アメン。
数週間で退院する予定とは知らなかったんですね、私ね。ただ電話来てすぐ行っただけなんです。とにかくあそこトラフィックがすごいんですよ。どうやって行くんだろうと思いながら運転して行ったのを覚えてるんですね。うん、なるほどね。裏には細かいそういうものがあったということです。神様の御手が動いていた時ですね。皆さん、今日はペンテコステの日です。教会というのはですね、教会の誕生日という時をお祝いするんです。それが2000年前に始まったペンテコステの日です。もちろん一番私たちが喜んで楽しむのはクリスマスという日ですね。これはイエス様の誕生日だからです。そりゃイースターも大事です。イエス様が十字架で死んでよみがえった日です。だからこの手こうやってるでしょ。ここにほら黒いのあるじゃない。これどういう意味？本当に死んだんだよという意味ですね。だからイエス様、その特別な日に手の傷を見せてくれました。救いの道がその時に完成したんです。ペンテコステが大事なのは、2000年ずっと続いているということは、教会が1個じゃなくていろんな教会が建てられて成長していきました。だいたい家の教会で5、6人のちっちゃな教会からね始まるんですね。だからちっちゃい教会っていうのはね結構いいもんですよ。すごくちっちゃいからねいいもんですよね。今日もねみんなお祝いの餅が出てます。お家に持って帰って食べるんです。一つはきなこ餅、これゲイリーさんが好きだからきなこ餅をでももう一個はですね草餅です。では2種類あるのでみんなお家に帰って1個ずつ持って帰ってください。結構なんか十何個入ってます、1個のパックに。あれ、そしてイエス様がもう見えなく天に帰っていきました。そしたらですね、みんなお弟子さんたちはお祈りをしていたんです。イエス様がもういない、でも聖霊の神様が送られると聞いてはいたんだけど、何がどう意味かわからなかったんです。そうすると聖霊の神様が下ってきました。ペンテコステという日です。あ、今日ですね。それから教会が始まるんですけど、これね受けた時みんなね力が与えられるんですね。信じる人が増えるんです。教会も誕生しました。それもですねいろんな同じ形で、すみません、あ、違う形があるか、みんな違う感じの大きい教会よりはちっちゃい教会、いろんな教会が誕生したんです。ペテロさん、ヨハネさん、12人のイエス様のお弟子さんが中心になってエルサレムに教会が誕生、恵みの時、救いの時が始まりました。この曲がった時代、苦しい時代、めちゃ悔しいことがいっぱいあるんです。それ間違ってんのに、なんで私がっていうところがあるんですね。こんなこと、救われたいこの時からと思う人が多かったんですね。その時ペテロさんのメッセージを聞いてみんな、そうか、救い主がイエス・キリストだ、イエス様だというのが分かって、イエス様に希望を置く人は洗礼を受けたんです。そしたら何千人という人がどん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 イエス様を信じて洗礼を受けました。そうですね、みんな大体食べます。まあ私たち一緒に食べられないんですけど、今マスクして食べちゃいけないでしょ。でもみんなこの時パーティータイムですよ。みんな毎日のように一緒にご飯を食べて喜びを分かち合っていました。今日の、ジャスティーナさんが好きだというあのあまりいつも読まないところですね。でそのことについてちょっとお話ししたいと思います。伝道の書です。何が起こるか誰も知ることはできません。誰も教えてくれません。どんなことが起こるか誰も教えてくれないのに、変なこともいいことも起こります。人はね、風を、霊を支配できません。で、風を押したり、押しとどめたりすることもできないんです。死の日を支配することもできません。急に死の日がやってきます。それでもう一個、
これね、この間聞かれたんです。戦争を免れる者もいないんです。なんでこんなプーチンがという人がちょっと聞かれたんですね。それでクリスチャンはどう思ってるのかということを聞かれました。悪はね、悪を行う者を逃れさせはしないと聖書は書いてあります。これを書いたソロモンという人はめっちゃ賢い人でした。で、お金持ちでした。スマートエンリッチですよ。もうこういう人はすごいです。だってね、仕事は何か言ったら王様という仕事をしてるんです。でも、そんなこと思っちゃいけません。そういう人はですね、賢いからすっごい考えるんです。この世の不条理、悩むんですね。なんでこうなんだろうと。そして彼は賢いからよく分かっていました。王様という力がある仕事かもしれないけど、必ず限界がある。お金があっても限界がある。なぜなら、王様といっても神様の権力の下に置かれているんだよというのを賢い人は考えて悟るんですね。王様の知識も、自分賢いでしょ？すっごい、he's super smart。でも、権力にも限界があります。だからね、プーチンさんが聞かれてる、プーチンさんだってもしもし、彼だって限界があるんだよ。プーチンさん、めちゃ賢い人ですよ、皆さん。でも彼、ソロモンは賢くないし、その彼の賢さだってリミットがあるんです。したくないと思う戦争をしてしまったという、大失敗ですね。プライドがそうさせてるかもしれないし、なんで自分はこんな人なんだろうと、彼きっとそう思ってますよ。こんなはずじゃなかったのになと。これ最後にミスしちゃった、ミステイクだと思ってるはずです。でね、そんな人でもですね、みんな年を取って弱くなっていきます。病気、食べて寝たら病気なんてっていう時は若い時だけ。ね、年取ると、あ、腰痛、足痛。もう疲れた、眠いと言ってちゃんと休まないといけなくなるんです。で、年を取るとね、悪い人も弱くなります。そうするとね、他の悪いのがまた成長して力がつけるとですね、それが悪さが悪を飲み込むんです。知ってますか？世界をコントロールするというのは本当に難しいです。そんな、結局無理なんですね。だって私たちには死ぬ時がやってきます。で、死んだらどうなるのかってアイリーさん考えたって言ったでしょ。本当ですよ。あ、じゃあ死んだの考えたね。死んだらどうするのか。私たちは神様のところに帰るんです。信じてる人？イエス様は何によって神様の場所に帰るんです。だから私はいつも思うんです。私たちみんな神様と仲良しにならないといけない。神様を見つけたら信じないといけません。罪を悔い改めて正しい心を持って神様に守られて生きるんです。今が救いの時で恵みの時です。今これからこの恵みの応答の時があります。誰でもイエス様の名を呼ぶ人は救われます。今これから、ジャスティーナさんと、アイリーンさんが洗礼を受けるんですね。恵みの応答として洗礼を受けます。皆さん証人です。すごい時を私たちは見るんですよ。さあ、それではですね、賛美歌一節だけを歌います。その間に前に来てもらえようかな。で、さやかさんと、ゲイリーさんの中田さひらと2人来てね。はい、じゃあ賛美歌お願いします。
としやろう。はい、じゃあ前に来てもらいましょうかね。アイリーンとジャスティーナはね。はい、それでは、式文が出ますので、皆さん、英語のとこは I do とかあるんですけど、それはしないんです。私たちは日本語ではいって言うんですね。Can you say hi, everyone? OK。わかりましたね。はい、じゃあ行きます。キリストにある兄弟姉妹、洗礼を受けることはキリストの聖なる教会へ参加する始まりです。神様の大いなる救いに預かり、水と御霊によって新しい命を得ます。すべては神様より与えられた無償のギフトです。教会を代表して質問します。受洗者の方2人ですね。この世にある悪を捨てて、悪霊を拒否して自分の罪を悔い改めますか？はい。はい、神様が与える自由と力を受け、悪と不正と圧力を退けますか？キリストがすべての国の人、子供から大人までを一つの教会にとして作り上げました。イエス様が自分の救い主だと告白して、主の恵みに信頼して、自分の主として使えることを約束しますか？はい。はい。自分が受けた恵みに従って、イエス様の聖なる教会のメンバーとして使え、またこの世に送られたイエス様の使者として、奉仕を行いますか？はい。じゃあ教会の皆さん、兄弟姉妹ですね、え、質問します。あ、はいというんですね。 I do じゃないですよ。皆さんはキリストの体である教会として罪を退け、キリストに仕えることを今日もう一度新たにしますか？はい、はい。クリスチャン信仰とクリスチャン生活の中でお互いに助け合って、これからアイリーンさんとジャスティーナさんを受け入れて育てますか？はいはいはい。主の助けにより私たちは福音を述べ伝え、キリストに習う生活をします。姉妹が成長して奉仕できるように愛と許しの共同体で支えます。キリストに習い、命に至る人生を歩み、主の弟子として成長するように祈ります。それではですね、使徒信条を告白します。これあんまりしないんですけど、私たちの信仰の基本がきっちり書かれています。我は天地の造り主、全能の父なる神を信ず、我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊により手宿り、乙女マリアより生まれ、ポンティオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人のうちによみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、かしこより来たりて、生きる者と死ねる者とを裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、聖徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信ず。アーメン。皆さんは座っててくださって結構ですけど、証人の人と2人は立っててくださいね。聖書の中ではですね、水はすごく大きな意味を持つんですね。ノアの時代は、イエス様、神様はね、箱舟に乗った人たちを、水の中から救い出すんですね。そしてエジプトで奴隷となってたイスラエルの民に自由を得させるときにはですね、海を渡らせるんです。水を通らせるんです。水の中を通らせるんです。そして最後に約束の地に、祝福の地に入る前にもう一度ヨルダン川を渡るんですね。イエス様は時が満ち、生まれるまでお母さんのお腹の水の中で成長しました。イエス様は成長し、御霊によってヨハネさんから水のバプテスマを受けるんですね。そして弟子たちにはイエス様の死のよみがえりとバプテスマを分かち合うようにされました。それで全世界に弟子を作るようにと言われたんです。それでは、水のお祈りをいたします。お祈りいたします。
主の御霊をどうぞ注いでください。この水を祝福してください。主の与える水を受ける者、姉妹たちを祝福してください。罪を洗い流して義の衣で覆ってください。これから死とよみがえりの主の勝利に預かる生活を与えてください。それでは二人来てくださいね。じゃあアイリンさんからしましょうかね。アイリン姉妹、はい、父と子と聖霊の皆によって洗礼を授けます。アメン。じゃあジャスティーナ、はい、ジャスティーナ姉妹、父と子と聖霊の皆によって洗礼を授けます。アメン、はい、じゃあ証人の方は2人の上に手を置いてですね、お祈りしましょう。ちょっともう少し前に来てね。でこうやってどっかですね、ちょっと待ってね、肩かどっかに手を置いてもらえますか。じゃあゲル、そうですね、はい、ありがとうございます。お祈りします。聖霊の神様、今主を上より注ぎを、恵みを与えてください。姉妹が水と御霊によって新しく生まれ変わりました。イエス様の弟子として、これから祝福の道を、人生を与えてください。イエスキリストの名によってお祈りします。アーメン。じゃあちょっとくるっと向こう向いてね、2人。じゃあ証人の人、ありがとうございます。はい、皆さん歓迎します。キリストにある姉妹を喜びを持って迎えます。皆さんの愛とケアの中に委ねます。姉妹の信仰が成長して、希望が確立し、愛が完全になるように助けてください。神様がすでに姉妹の与えている素晴らしいものを感謝します。クリスチャンの愛を持って姉妹を歓迎します。キリストの体と合同メソジスト教会のメンバーとして、今私たちの主への契約を新しくします。祈りと与えられた賜物を用いて、教会の奉仕に心より参加し、イエスキリストを通して神様に栄光が着せられるように願います。アーメン。じゃあ2節だけ歌いましょうか。それではですね、ちょっと時間がないので聖典の言葉までいきましょうかね。今日はね、はい、そこですね、それではイエス様は引き渡される夜、パンを取って感謝の祈りを捧げてこれを裂きました。それでこれはね、あなた方のために裂かれる私の体です。私の記念としてこのように行いなさいと言われました。今日はですね、ハワイアンブレッドじゃなくて本当のコーシャーのパンを買ってきたんです。で、この杯は私の血によって建てられる新しい契約です。飲むたびに私の記念としてこのように行いなさいと言われました。御子イエスキリストの血、神様、あなたはこれによってイエス・キリストの贖いの恵みを私たちのうちに確かなものとしてくださいました。感謝を持って私たち自身の心と体を神様に喜ばれる生きた聖なる
供え物として御前に捧げます。キリストは死に、キリストはよみがえり、キリストはまた来られます。神様は今ここにあなたの御霊を使わして私たちを清めてください。このパンを清めて、この杯を清めてください。私たちがしっかりとあなたの体につながる自覚に生き、また主の血による新しい命の交わりを持つことができますように。もう一度主の再び来られる再臨の日を待ち望む信仰を与え、隣人に仕え、神に仕える者として召してください。主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。それでは皆さん各自持ってるのをですね、パンを裂きましてですね、それでまずパンをして、パンありますか。で、あのワインを飲んでください。難しいかな、大丈夫ですか。それでは全員でお祈り、感謝のお祈りをいたします。永遠なる神様、主ご自身を私たちにくださったこの不思議な御業を感謝します。主の御霊に力づけられこの世に出ていきますように、隣人のために良い働きができますように、イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。それでは、立ちになって祝祷を受けてください。イエス様の恵みと神様の愛と聖霊の交わりが今週1週間、今日力づけられて素晴らしい1週間を歩めますように。アーメン。着席ください。それでは報告に移ります。本日はペンテコステ礼拝、聖霊の神様が下り教会が誕生しました。また、勝井アイリーン姉妹、ジャスティン姉妹の、洗礼式が行われました。神様に感謝いたしましょう。お祝いのお菓子が準備されておりますので、帰りにお持ち帰りください。あとの、詳細に関しましては各自でお読みください。以上となります。後ろにあるさ、まいちゃん、お餅あげて、一人一個ずつ。